丁切りね、半分が半月切り。4分の1にするとイチョウ切り。こういう形ね。イチョウの葉っぱみたいな形ですね。厚さね、これを判断するのは、なんと包丁を持っていない方の手なんです。指で包丁の横側をね、支えているわけです。こういう風にもう怖いともこうやって持っちゃうと、薄く切れたり分厚くなったり、すごく難しいんですね。包丁を持ってない方の指で包丁の刃を安定させているんですね。左手が包丁の刃の横から離れてしまうと、包丁が不安定になってしまうっていうことです。